こんにちは、マンダです。今日は皆さんが分かりにくい部分、カテゴリーについてお話していこうと思います。ヤフオクのカテゴリー全部皆さんにお見せしますから、どういう特徴があるか、やってはいけないものなんかね、特にね、念入りにお知らせしようかなと思ってます。やってはいけないっていうのは、初心者なんでね、輸入しにくいなんていうのもお話ししたいなと思ってますね。ライバルが多いとかね、そういうことなんかもお話できたらと思っています。早速やっていきます。画面をね、僕今これ録画してるんですけど、それを映してもらいます。じゃあ早速カテゴリー見ていきます。全てのカテゴリー見ていきましょうね。ここから見ていきましょうかね。今日初心者の方に向けてお話しますから、自動車ね、これ自動車オートバイというカテゴリーですけど、自動車本体、オートバイ本体をこれから輸入して売ろうっていう人はあんまりいないと思うから、ちょっとそこは除いて、パーツとかね、ここにパーツってありますけど、パーツね、パーツなんかはね、実はね、非常に儲かりやすいとは言われてます。実は皆さんご存知の物販総合研究所の所長のね、船原さんもこのバイクのパーツの転売でね、いっぱいお金稼いだ方ですから、そういう意味ではね、パーツ輸入して販売するっていうのは非常に現実的だと思いますね。詳しい人なんかはもうすぐに稼ぎ始められる可能性は高いとは感じます。カーナビ、カーオーディオ、電源を必要とするものなんですけど、すごく厳密な話をすると技的マークとかね、こういうのが必要になったりするんですよ、実は国内で販売するにはね。なのでプロにお願いするしかないので、初心者の方はこういうのはあんまりやんなくてもいいんじゃないかなとは思います。まあ電源とか必要ないものだったら結構ねやりやすいんじゃないかなと思います。まあパーツなんかはいいかなと思います。それからカタログ、パーツリスト、整備書、ここら辺の要所ね、英語版のやつなんかは必要としてる方いらっしゃる可能性はある。特に古いモデルのものなんかは高値で取引されているものもあります。で、あとはね、工具、ここにありますよね。工具なんかはちょっと送料が重くなる傾向があるんですけど、非常に高値で売れているものっていうのも存在します。工具のセット、こういうのはね、 eBay でもたくさん売られてます。ちょっと送料が重いから、いくつかまとめて購入することで、まとめて送ることで一つあたりの送料をね、ちょっと安くしようっていう試みが必要だと思うんですけど、これはね、結構利益出るもの多いですね。こういうことをやってるね、プロの人っていうのはコンテナいっぱいにその工具を詰めて輸入したりとかしてます。そうすると送料が500円になったりとかするんですよね、1個あたりの送料がね。ですけど最初からそういうことをやることないから、まあ小さめのもの、軽いものからやっていただくのがいいんじゃないかなと思います。次、アクセサリー、時計ですね。ここは初心者の方でも非常にやりやすいと思います。偽物だけはちょっと気をつけていただいて、信用できるところから買う。これだけは気をつけていただいて、時計だったりアクセサリー。ここでいう時計は腕時計ですよ。よく売れてる腕時計なんかを仕入れる。よく売れてるアクセサリーなんかを仕入れるっていうのは非常におすすめですね。僕ね、物装研サロンっていうところで、山口くんっていうね、メルカリ転売をしてくださってる方と一緒に講義をしたりしてるんですけど、山口くんね、メルカリで売れてるものを調べてた時に、レディースのアクセサリーです。女性用のアクセサリー。僕はね、全然詳しくなかったんだけど、めっちゃ売れてましたね。ちょっと値段としてはチープなやつ。1万円から5万円ぐらいのものだったかな。1万円から5万円ぐらいのもので、たくさん売れてる、しょっちゅう売れてるってものはいっぱいありました。これはヤフオクでも売れる可能性もあるので、何回かやらせていただいてるリサーチ方法を忠実に、アクセサリーにリサーチしていただいたらいいんじゃないかなと思います。このカテゴリーはおすすめです。数が結構動いてる。はい、次、スポーツ、レジャー。これちょっとバーッと見ていくと、まあスポーツ別、さらに開いていくとね、例えばバスケットボールとかね、まあハンドボールとかね、サッカーとかね、スポーツごとにも分かれてるんだけど、スポーツの中で儲かりやすいのは野球と自転車とゴルフ。これ以外は日本のブランドが第一人者であることが多いんですよね。海外輸入品で儲かるのって野球と自転車とゴルフと考えていただくのがいいかなと思います。この中にね、自分が好きなスポーツあったら、ちょっと専門店っぽいね、感じでグッズ扱っていただいてもいいかもしれないですね。じゃあ、なんでそれ以外のダメかっていうと、例えばね、バスケットボール、それからサッカー、こういうスポーツはね、まあゴールがあれば、誰かがボール持ってさえすればね、できちゃうスポーツなんですよ。それがそのスポーツの良さなんだけど、始めるのにいっぱい買わなきゃいけないものがあるわけじゃないんですよね。貧しい国なんかもめちゃめちゃ強いんですよ、そのスポーツがね。逆にゴルフなんかはもうお金ないとできないの。自転車も、自転車ないと話にならないわけですよ。高級な自転車乗ってるんです、選手はね。野球は、これ日本独特かもしれないんだけど、もちろん道具がいっぱいあるっていうのもあるけど、日本人って野球、
やってる人すごく多いんですね。大人になってもね、草野球っていうのがあって、彼らはね、高校野球の時代に使っちゃいけないものとかね、厳しいルールがあったりしたから、大リーガーのね、MLB の選手が使ってるようなグッズを使えなかったりとかして、大人になってからそれ使いたいって願望があったりするので、たくさんね、買ってくださったりするんですね。グローブだったり、靴だったり、キャッチャーがつけてるいろいろな防具とかあったりするでしょ。結構高いものがバババって売れたりするんですよね。また、消耗品でもあるんです。スポーツに使う道具っていうのはね、まあ、先ほど言った3つのスポーツに絞って好きな人はそれでやってみるっていうのもいいかもしれないですね。もちろんちゃんとリサーチはしてくださいね。次、キャンプアウトドア用品。このスポーツレジャーの中でもキャンプアウトドア用品ってのありますけど、これもね、基本的にはすごく儲かりますね。コロナ禍の今でさえキャンプに行く人っていうのは絶えないと言われていますね。実は僕はね、子供がすごくちっちゃいんですけど、だからまだキャンプとか行ったこともないんですけど、若いご夫婦ね、お子さんがいるご夫婦、もしくは僕が若かった頃に子供がいた同級生たちね、なんかのお話聞くとね、やっぱり家族4人、息子さん、娘さん、子供がね、2人とかいる人が、どっか泊まりに行こうとすると何十万とかかかったりするんですよね。で、ハワイ旅行に行って、ちょっといいホテル泊まろうとしたらもう100万円とかしちゃうわけ。だけど、キャンプだったら数万円で済んだりするんですよね。そういうことを考えるとね、若いご夫婦、そもそもキャンプが好きな人たち、キャンプがね、好きっていうのはそのね、値段が安く済むっていうのもあるし、まあ楽しいからっていうのもあると思うんだけど、このコロナ禍でさえ、子供遊ばさなきゃいけないですからね、キャンプに行く人っていうのはまあ、後が立たないわけなんですね。キャンプアウトドア用品っていうのは今もおすすめ。グッズはたくさんありますよね。これはね、ぜひ皆さんネットでも調べてみてください。どういう商品があるかっていうのはね、それを検索してみて、リサーチしてみて、実際仕入れるかっていうのを検討してください。で、この下に、自転車サイクリング、それからフィッシング、スポーツウェアとかいろいろ続きますけど、これはね、それぞれ売れてるものはあるはず。これはもう詳しくいろいろ調べてほしいなと思います。この旅行っていうのが最後にね、入ってますけど、スポーツレジャーの中。もうちょっと具体的に見てみないと僕もわかんないから、ちょっと開いてみますね。これ僕扱ったことないです。スーツケースとか、トランクとかですね。スーツケース、トランクはね、ちょっとね、容積が大きいから、輸入に適してるかっていうと、あんまり適してないかもしれないんだけど、価格差が大きいことは確かですね。海外から日本に送る方法だけちょっと工夫すれば、すごく儲かることは多いと思います。ちなみに僕がやってるね、アンティークとかヴィンテージって呼ばれる中でも、古いもの、古い旅行カバン、まあトランクとかですね。あれはね、実はインテリアとしても人気があったりして、ちょっとサイズの大きいもの、まとめて送ると利益は出やすいですね。1個だけ輸入するにはね、結構容積が大きいので、送料がね、すごく高くなっちゃう可能性があるかなとは思います。他にスポーツチケット、レジャーチケットとかありますけど、このチケット系は、まあ日本で発見されるものですから、我々輸入して販売するっていう人はやらないことですよね。パチンコ、パチスロ、これも僕ちょっと全然わかんない。競艇、競馬、競輪、これもわかんない。まあ輸入してやることではないと思いますね。ペット用品、例えば犬、ワンちゃんの洋服とかね、首輪とか、こういうのはアメリカで売ってるものなんかもめっちゃ人気ありますね。そういうマーケットあることは確かです。僕、子供が生まれて思うんだけど、まあ、ペット用品と比べてはいけないんだけど、子供のものね、やっぱりよく買うんですよ。可愛いから。ペットをね、子供のように育ててる方もいらっしゃると思うんですよね。ペットのお洋服とか、結構高いもの、数を買うっていう時はあるかなと思います。花、園芸。これちょっと注意が必要なカテゴリーですね。まずね、種。これはね、もう生き物なんですよ。生物なんですね。だから、基本的に輸入できません。輸入しちゃダメですね。ただしね、ガーデニンググッズとかね、イギリスなんかですごい有名なブランドとかいっぱいあるんですけど、これはね、人気ありますよ。日本でなかなか買えないものとかもあるし、これは輸入して販売してあげると、やっぱね、ありがたがられるような商品も多いかなと思います。で、その下はスポーツレッスンとかスポーツ用品レンタル。これは、ちょっとね、輸入して販売するものとは違うかと思いますから、これは飛ばします。じゃあ次、家電、AV、カメラ。このカテゴリーなんですけど、基本的にすごく人気があるんですけど、各カテゴリー、日本メーカーがね、すごく強かったりするので、海外から輸入して利益が出るかっていうのは、きちんと検討はしていただきたいなと思います。リサーチしてから考えていただければと思います。で、価格差があるものに関しては、利益が出るんじゃないかなと思うんですけど、先ほど申し上げましたが、まあ、通電しますからね、電気を使ったりすることがありますから、その場合には、技適マークが必要だったら、販売できないです。まあ、そういうデメリットありますね。技適マークね、販売していいですよっていう承認をもらう必要があるんですけど、これさえもらえば、売ることはもちろんできます。繰り返し売るような人ね、そのメーカーから直接仕入れて繰り返し売るような人は、技適マークなんかを必要とする場合もあるかなと思います。コンピューターですね。これは、昔はね、やっぱりすごく儲かったと言われてますし、今でも、これ詳しい人は、
で自分でね、なんかこうカスタマイズしてあげたりとか、自分しか知らない、まああんまり一般的に知られてないようなものを紹介するっていうような形でありがたがれる可能性はあるかと思いますけど、これもね、残念ながら僕あんまりね詳しくないんですね。商材としてやったことないんですよ。かなり人気のあるカテゴリーなんで、僕はあんまりやったことないで、国内の転売の人が結構強いのかなっていう印象はありますね。だからまあ僕はちょっとやってないですけど、まあ得意な人はやったらいいと思います。おもちゃゲーム、これ見えますかね、おもちゃゲーム、ここはかなり儲かるものは多いと思います。アメリカ製のものね、あ、どこ製かは分かんないけど、まあアメリカから仕入れるものね、ほとんど中国製である可能性が高いと思うけど、そういった商品は欲しいと思ってる人多いですね。これを販売してるお店もたくさんあります。そこより安く販売できるのであれば売れる可能性はあるかなと思います。ライバルも多い可能性ありますけど、これね、ことあるごとに売れたりするんですよ。例えば、まあ、大きなので言うと10月の末のね、ハロウィンね、仮装するコスチュームなんかもいっぱい売れてると思います。それから、まあ、お子さんへのプレゼントね、まあ、新品であれば、ヤフオクで買ってもいいわけですからね、自分で包装して、プレゼントとして使用される方もいらっしゃると思います。お子さんの誕生日、365日、誰かの誕生日なわけですね。毎日のように誕生日プレゼントとして買われてくる可能性なんかはあると思うんです。で、お子さんっていうのはもう、いろんな年齢の方いますから、ちっちゃい子用のおもちゃ、それから、まあ、小学生用のおもちゃ、小学何年生用のおもちゃとね、一口におもちゃといってもいろんなおもちゃ存在しますから、まあ、たくさん並べていただいても売れる可能性あるんじゃないかなと思います。よりたくさん売れてるもの、全く同じものを仕入れてあげるっていうのがコツかなと思います。おもちゃ関連で言うと、後にねちょっと映画関連グッズっていうのも出てくるかもしれないんだけど、映画が公開された直後ですね、直前直後にはキャラクターグッズっていうのはめちゃめちゃ高く売れたりしますよね。今コロナ禍なんでね、例えば鬼滅の刃っていうねアニメ映画がめちゃめちゃ売れましたよね。あれ日本のものなんでね、海外から逆輸入するっていうのがあまり見られなかったかなとは思います。逆に今ちょうどやってないけど、まあ、スターウォーズね、アメリカの映画スターウォーズ公開されたら、やっぱスターウォーズのグッズがバーッと売れるようになるんですね。公開に合わせて仕入れる、だから映画の公開スケジュールなんかを見てこのおもちゃなんか買ってもいいかなと思います。例えば鉄道模型、日本のものもね有名なものがあるんですけど、海外のものでも古いものでね有名なものあったりしますから、そういったものを仕入れていただいてもいいかもしれないですね。マニアがいます。マニア向けに販売するもの、それからお子さんにプレゼントを買ってあげるパパママに向けて仕入れるもの、これね多分全然性質が違うと思うんですよ。僕はコレクティブなものしかやったことないんですけど、新しいものも古いものも存在はします。これそれぞれね需要はあると思いますよ。ホビーカルチャー、似たようで似てないのがおもちゃではない趣味のやつですね。楽器機材とか美術品、アート用品とかね、こう見ていただくと、まあちょっとおもちゃとも被ってる部分あるんですけど、鉄道模型とかここにもありますね、プラモデルなんかも入ってますけど、ここら辺はねまた趣味性が強いので、結構ね出品者が少ないですね。たくさん売れてるというよりは若干少なめに高く売れてるって傾向があるかもしれない。それでも楽器なんかは結構ね買いたいっていう人はいっぱいいらっしゃるんじゃないかなと思います。結構大きなカテゴリーかなと思います。それぞれ得意なものを見つけて始めるっていうのが僕ちょっとねコツじゃないかなと思うんですよ。アンティークコレクション、僕ねここ主戦場にしてますね。まあ、工芸品とか美術品とかもありますけど、例えばまあ、貨幣っていうところにアンティークコインなんかあったりするんですよね。切手、はがき、こういうのもやったりします。これはね、コレクティブなものが多いかなと思います。ここにあるものは基本的にめちゃめちゃ高いものもあります。なので1個売れば利益10万円とかね、20万円とか、そういうものを含んでますね。これからスタートするって人はね、別にそんな高いのやんなくても僕はいいと思うんですよ。高いものだけをやるっていうのが、スタート時にそれをやる必要ないかなと思ったりはします。醍醐味ではあると思うんですよね。1個売ったら10万円利益出るってなんかいいじゃないですか。こういうことをいずれやれるようにまずちょっと小学から始めてみるっていうのもいいかなと思ってます。基本的には結構このカテゴリー内のどのジャンルであっても儲かりやすいかなと思います。次、本雑誌ですね。これはね基本的に輸入して販売するものですから、まあ、洋書になりますかね。洋書以外はそれぞれね、日本のやつか海外のものかっていう、この下のカテゴリーで分かれたりするんですけど、洋書以外は、まず輸入して販売するメリットないですね。日本の方が安いから。洋書で売れてるもの。例えば、写真集とかね、僕別の動画を公開したことがあるんですけど、写真集なんかはめちゃめちゃこう、高値で取引されてるものなんかもありますね。古いものだから高いっていうのもあるし、アメリカでは安い。
そういうものもあります。結構分厚い本だったりする場合にはやっぱりまとめて引入するって工夫は必要かなと思いますけど、それ以外はね、日本人が日本語で読む本だったりしますから、そういったものは、輸入して販売するっていうのには適さないですね。本、雑誌、漫画はそんな感じです。次、 CD はね、実はね、関税がかかんないですよ。音楽ってカテゴリーの CD ね。で、安いんですよ。日本って CD 結構高いんですけどね。何が違うかっていうと、基本的には一緒で、日本は日本語版の、ライナーノーツね、あの解説みたいなのとか書いてあったり、日本語版の特典、日本版にしか入ってない歌とかが、曲とかがあったりしますよね。だから日本版買うっていう人はいます。いる人は知ってますけど、まあ、安い方がいいっていう人ね、そういう人もいらっしゃるから、 CD なんかは輸入して売ってる人なんかはいらっしゃるかなと思いますね。で、日本版と同じ値段で売るのは結構難しいと思いますね。あの薄利多売にはなるかと思うんですよ。中古の CD、 中古のレコード、中古のカセットテープ、中古の DVD、 中古のブルーレイ、ビデオ、レーザーディスク、ここら辺は古くてなかなか手に入らないもの、 DVD 化、ブルーレイ化されてないものとかね、あの CD 化されてないものなんていう理由で高値で取引されてるものはいっぱいありますから、これはなんかね、ぜひ調べてみていただけたらいいんじゃないかなと思いますね。僕ね、結構前の時ずーっと何年間もデビッドボーイのレコードね、日本版だったかな、なんかこうジャケットがちょっと変わったやつなんですけど、それが何百万かで売れてて、ずーっとで、それがもう一番高く売れたものとして記録に残ってたことがあったのを僕は知ってますね。レコードとかやっぱりね、欲しい人、熱狂的なファンなんかもいらっしゃるんでしょうから、調べてみても面白いかもしれないです。ちょっとね、難しいところはあると思うんですけど、レコードの重さとかで値段が全然違ったりとかね、知っておかなきゃいけないことっていうのはあるんですけど、勉強しやすいとは思います。次、まあ、映画、ビデオ、DVD、これはね、実はね、あんまり需要ないような気はしますね。ビデオテープは僕は買うことあります。あの DVD とかブルーレイ化されてないものを買うときはありますけど、これね、基本的には国内転売が対象だと思うんですよね。あんまりやれるものがないんじゃないかなとは思います。映画関連グッズに関しては、ちょっとね、前にお話しましたけど、儲かる商品いっぱいあるんじゃないかなと思います。次。まあ、コミック、アニメグッズ。これも、まあ、一緒ですね。外国のコミック、アニメグッズがあまり対象じゃないんですよ、実は。まあ、ちょっとあると思いますね。ちょっとはあると思うんですけど、この中にも売れるものっていうのはね。で、基本的には日本の国内で仕入れて販売するっていうのになるかと思いますから、僕たちが関わる部分っていうのは少ないかと思います。タレントグッズもほぼ同様ですね。ちょっとは海外から輸入したもの。これの需要ある可能性ありますけど、ほとんどが日本で仕入れて販売するっていう、これが基本的な流れだと思いますから、ここもあんま関わることがないかなと思います。住まい、インテリア、キッチン、食器、それから家庭用品、収納、これ全部で、まあ仏具とかは、仏壇とかまたちょっとどうなんだろうな、日本の仏壇とかは海外にないですけど、海外の仏壇に該当するようなものなんかはあるのかな。基本的にはね、非常に儲かりやすいカテゴリーだと僕は思いますね。食器なんかもそうですし、家具なんかもそうですね。このカテゴリーは僕は結構好きなんですけど、半分ぐらいかな。工具、DIY 用品、レンタルとかね、そういうのはもちろんないですよね。害虫駆除、虫除けとかもね、まぁ、ちょっと僕たちは売れるようなものはあんまないような気がします。防犯セキュリティとかもね、物によっては扱えるものはありますから、これはちょっとまあリサーチして見ていただきたいなと思いますけど、利益額大きい時は多いかなと思いますね。1個あたりがね、高額である時なんかもあるカテゴリーかなと感じます。次、ジム店舗用品。実はね、ジム店舗用品に万年筆とかもあるんですね。文房具とかもね。なんか僕は文房具はよくやるし、机の上のアクセサリーね、机上アクセサリーとか、オフィス家具なんかもね、僕はやるときはありますね。まあまあですよね、このカテゴリーはね。まあ、文房具なんかは海外のものを求めてる人なんかいるっていうのは分かっていただけるかもしれないなと思いますね。ブックカバーなんかはもう逆にないでしょうね、ほとんどね。本のサイズ違いますからね、海外と日本はね。まあ、ちょっと一部儲かるのはあるかなと感じます。で、次、花、園芸、ガーデニングのグッズね。これはね、欲しい人いるのは知ってます。ですけど、基本的に植物自体の輸入は禁じられてますから、できないですから。特別なね、申請をしないといけないですね。だから、まあ、初心者がやることじゃないかなとは思います。ガーデニンググッズは結構ね、儲かるのあるかなと思います。ビューティー、ヘルスケア、これも、輸入は結構難しいものもありますよね。これ初心者もやんなくていいんじゃないかなと思います。ここからしても全部こんな感じですね。まあ、ベビー用品。ベビー用品は、もちろんね、すごい儲かるものはあるんですけど、新品に限られるのかなとは感じてます。多く売れるのがっていう意味ですよ。中古でもいいって人はもちろんいらっしゃるんだけど、
中古で安くやり取りはもうすでにいろんなところでされてるんですよね。わざわざ輸入してちょっとね高いものを買うっていう人はやっぱ新品を買うかなと思いますから、新品をまあ輸入して販売するっていうのはありかもしれない。ただし僕本当に気をつけてほしいなと思うのが、赤ちゃんが怪我しちゃうかもしれないようなものを扱うときは、まあ、きちんと保険に入ったりとかね、そういうことをしないとね、もうやっぱ許してくんないですからね。自分が売ったもの、買ってもらったもので、赤ちゃんが怪我したときに、もし僕に非があるっていうような場合に、もう責任がもう取れないですよね。取らなきゃいけないんだけどね。なので、ちゃんと保険をかけてね、販売するとか、そういうことが必要になりますから、まあ、僕はできれば初心者の人は関わらない方がいいんじゃないかなと思ったりはしています。これはまああくまで僕の考えね。このリスクを取れる人が儲かっちゃうとかってそういう事実はあると思うんですよ。実際そういうことできちゃう人ってすごいなと思うんだけど、最初は避けてもいいのかなと思います。食品飲料水、これもね、売れないです、基本的に。仕入れて売ること難しいですね。これ、食品衛生法っていう決まりがありますから、きちんと検査を通して販売しなきゃいけないので、輸入したものを、1個輸入したもの、これ検査出したらもう商品なくなっちゃいますよね。だから1個だけじゃなくて、もうものすごいたくさん仕入れて、検査をして、ダメだったらとかっていうのを考えたりすると、初心者やることじゃないかなと思ったりはします。ペット生き物、これも輸入できません。チケット、金券、海外のものを輸入して販売するっていうのは、まあ、ちょっとナンセンスかなと思うんですよね。日本で発行されたものを売るって形になりますから、僕たち輸入して販売するっていう人間は関わらないですね。次、チャリティーも関係ないですね。で不動産、これを輸入するってこともできませんから、まあ、これもやんない。でスキル、レンタル、その他、これもやんない。さあ、これで全てのカテゴリーの解説が終わりました。ジャンル、カテゴリーについて今僕はお話しさせていただいたんですけど、どうですか？なんかね、ものすごいたくさんのカテゴリーがあって、さらにこの仮想に、例えばね、ここのアクセサリー、時計っていうカテゴリーで、グラウンドアクセサリーっていうのをクリックすると、さらに下にこうやってもうカテゴリーがいっぱいあるわけですね。仮想にどんどんカテゴリーがあるわけ。すべての仮想カテゴリーに触れられたわけではないんですけど、一通り大カテゴリーね、一番上のカテゴリーに関して今触れた感じになります。この中で僕が一番言いたいことは、もしちょっとでも興味持てそうなのがあれば、僕がね、これやった方がいいですって言った中で興味があるものがあれば、それを始めるのが近道かなと僕は考えてるんですね。興味がないものを始めるよりも、もうすでに興味があるものを始めていただいた方が、やっぱり知ってることも多いし、何が好まれるかなっていうことも考えられるようになりますから、早いですよね、結果を出すのがね。必ずリサーチをして、そもそも参入していいのか、これはよく考えていただければと思います。それでは、見てくださってありがとうございました。僕もね、これからね、できれば週1回、週2回と動画出していきたいなと思ってますから、まあ、ぜひ引き続き見てください。いいねと思った方、ぜひいいねボタンを押していただいて、チャンネル登録の方もお願いします。じゃあ、お時間どうもありがとうございました。マンダでした。